こんにちは。チベットテレビのダスモです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。アルナチャプラディ州のメンバーコミュニティは法の居住祈願法要を行います。ベマカンド首相が出席する予定です。ダライラマ法王はダラムサラで開催されたラモ・マグサイサイ小財団66周年記念式典で同財団代表らと会見しました。中央チベット政権はエストニアの議会代表団とともにチベット民主化記念日64周年をお祝いしました。タランプマ・チャンラ文部大臣は教師の日のメッセージでダライラマ法のトイトイ英知を実践教育に取り入れるよう呼びかけました。文化と思いやりを祝うチベットフェスティバルスピリット・オブ・チベット、チベットの精神がニューデリーで開催されました。エリック・ガルセッティアメリカ大使はチベットフェスティバルの文化講演でチベットの文化価値への支持を再確認しました。ダライラマ法日本代表部事務所のアリア・ツワンギャ部代表は韓国でのチベット人権擁護活動を無事終了しました。ヨーロッパのチベット協会はアムステルダムで第4回欧州チベット協会総会を開催しました。インドのチベット支援団体の会議がニューデリーのダライラマ法庁で開催されました。中央チベット政権チベット政策研究所と MS ラマイヤ応用科学大学国家安全保障研究センターが了解覚書に署名しました。今朝金曜日にダラムサラのツラカン寺院で行われた2日間の法話の初日にサンドリンボチェがダライラマ法に代わって観音菩薩ヨガの修行を世界中から集まった多くの信者たちに伝授しました。ダライラマ法王は明日アルナチャプラディ州のメンバーコミュニティの要請により長寿祈願法要に出席されます。アルナチャプラディッシュ首相のペマカンル氏が特別出席します。今週水曜日、フィリピンのマニラに本部を置くラモン・マグサイサイ小財団の理事会はダライラマ法のご臨席のもと、これまでの受賞者についてまとめた7巻からなる精神の偉大さを出版しました。この出版物は同賞の創設66周年を記念したものです。法王は1959年に同賞を授与された初期の受賞者の一人であり、これは法王が受けた最初の国際的な賞でした。この賞は精神の偉大さの真の本質を体現する人類の最高峰を称えるものです。今週月曜日、中央チベット政権の指導部とダラムサラのチベット人たちはツーラカンでチベット民主化記念日64周年を祝いました。この記念式典にはエストニア議会のチベット支援グループ議長であるジュ・カレライド議員率いるエストニア議会代表団が参加しました。民主化記念日に招待されたエストニア議会代表団は、エストニア議会の外交委員会委員であるジュ・カレライド議員と、社会問題委員会委員であるカルメン・ジョーラ議員、外交委員会委員であるエステル・アルセイ議員で構成され、エストニア議会のチベット支援団体コーディネーターのロイス・トレーダ氏とエストニア最大の日刊紙、ポスティメスの記者、アン・セペル氏が加わりました。ペマシン首席大臣とケンポスナムテンベル議長がそれぞれ内閣とチベット亡命議会の声明を読み上げ、ダライラマ法の世界的な宗教間の調和の促進という問い取り組みと亡命チベット民主政治の発展を強調しました。記念式典ではまた今年の第12学年生のガンデンボラン賞と学業優秀賞の受賞者にテンジルンと司法長官から賞状が授与されました。同様にペンバツン首席大臣は勤続25年になる4名の中央チベット政権職員に表彰状を授与し、ケンボスナムテンベル議長は16名のチベット人博士課程の学生に名誉賞を授与しました。またこの日、ダライラマ法王がチベットの人々のために民主制度を確立して64周年になることを記念し、世界中の亡命チベット人コミュニティがチベット民主化記念日をお祝いしました。この重要な日はさまざまなチベット人コミュニティセンターで祝われ、インドやネパール、そしてチベット人協会がある他の国々でも特別な記念行事が開催されました。
今週木曜日、インド全土でお祝いされる教師の日に行われたサルベパーリ・ラダ・クリシュナン博士の生誕祭で、中央チベット政権文部省のタランプラマ・チャンラ大臣が感動的で心のこもったメッセージを伝えました。文部大臣はメッセージの中で教職の深い意義を強調し、生徒の人格、能力、そして未来を形成する上で重要な役割を果たす教師たちを評賛し、その崇高な使命を再確認しました。さらにダライラマ法の英知をたたえ、愛と思いやりを持って教えることで生徒の理解と関心が高まることを強調しました。また、教育における共感の重要性を強調し、学習の効果は教師の思いやりと密接に結びついていると述べました。今週火曜日、デリーのインド国際センターで文化と思いやりを祝うチベットフェスティバルスピリット・オブ・チベットが始まり、チベットのさまざまな文化が紹介されました。9月3日から5日までの3日間で行われたフェスティバルでは、仏教の砂曼荼羅の制作、チベット文化パフォーマンスの披露、チベットの歴史や政治に関する資料展示、チベット医学先生術研究所の医療キャンプ、映画上映、チベット出版物の展示、チベット美術工芸品の出展、サンドリンポチェ居住やミンギュリンポチェなどの専門家によって講演などが行われました。開会式にはペンパツィン首席大臣がディリプ・シンハ元大使、ビノド・バティア大役中将およびチベット学習のクロード・RPC と共に出席し、イベントに花を添えました。初日に行われたペンパツィン首席大臣の基調講演では、インドとチベットの関係、中国による組織的なチベット人アイデンティティの中国化、長期化するチベットと中国の対立を中道的アプローチで解決しようとする内閣の取り組み、そしてアメリカ政府によるチベット中国紛争解決促進法の制定について言及しました。中央チベット政権情報国際関係省は、ノンバオレント・オルタナティブズ財団チベット基金アメリカ国際開発庁と協力して、このイベントを主催し、初日には500人以上の人々が集まりました。チベットフェスティバルスピリット・オブ・チベットの初日の夜、エリック・ガセーティ駐ニューデリーアメリカ大使が主賓として、チベット舞台芸術団のアーティストたちによるチベット文化公演に出席しました。大使は演説の中でチベット人に対するアメリカの揺るぎない支援を強調し、この支援が単なる文化的賞賛にとどまらず、平和、思いやり、文化の保存といったチベット文化に息づく核となる価値観の認知にまで及ぶことを述べました。大使はチベットの文化、言語、伝統を抹殺しようとする試みに対抗し、それらを守り抜くために団結することを確認しました。Your steadfast commitment to cultural, religious, and spiritual practices, guided by the remarkable, compassionate leadership of His Holiness, the Dalai Lama, is an unwavering dedication, a beacon for all of us in the world today. So know that the United States stands firmly by your side. In the United States, here together with our Indian friends throughout the world, and I think you have the toughest job of any Prime Minister in the world because you have to visit so many places where Tibetans have scattered in the world. But think not of the breakup of a community, but the scattering of seeds. And these seeds instead are themselves blossoming in communities across our country, have blossomed for many years here in India, and have blossomed indeed around the world. ダライラマ法日本代表部事務所代表のアリア・ツワンギャプ博士は、ソウルでのチベット人権擁護活動や韓国の寺院チベット仏教センターへの訪問を成功させ、8月29日に10日間にわたる韓国ツアーを無事終了しました。ツアー中、アリア代表は中国、ウイグル、満州、南モンゴルの代表者とともに、ソウル大学のトゥルースフォーラムに出席し、中国の将来について議論しました。
代表団は韓国国会議事堂の会議場で開催された葬儀の道自由経済圏北東アジアの民主政策と題するセミナーに参加しました。セミナーでは、ファン・ジョアン元首相が基調講演を行い、その後、主要シンクタンクのメンバーや元駐日韓国大使を含む元政府高官がスピーチを行いました。ジュネーブのチベット事務所とオランダチベット協会は8月31日から9月1日にかけて、オランダのアムステルダムで第4回欧州チベット協会総会を共同開催しました。この集会には7カ国のチベット協会代表が参加し、チベット亡命議会議員のトゥプテン・ワンチン氏、トゥプテン・ギャツー氏、ジュネーブのチベット事務所代表ティネ・チュキー氏、ロンドンのチベット事務所代表スナム・ツリン・フラッシュ氏、ベルギーのチベット事務所代表リンジン・チュデン・ゲンガン氏、フランスのコーディネーターであるトゥプテン・ツリン氏、また6カ国のチベット協会副会長らが出席しました。2日間にわたる会議では、ダレイ・ラマ法王の90歳の誕生日やチベット民族放棄の日の準備、またチベットの週末学校についてなど、様々な議題が話し合われました。今週月曜日、チベット民主主義記念日を祝して、インドのチベット支援団体の会議がニューデリーのダレイ・ラマ法庁で開催されました。この会議はインドチベット調整事務所の代理コーディネーターであるテシディキ氏が進行を担当し、コアグループの国内代表であるアルケ・クリミ氏が議長を務めました。会議にはコアグループの国内共同代表であるスレンドラ・クマ氏とアルビンド・ニコセ氏、さらにコアグループの地域メンバーが出席しました。会議では来年のダレイ・ラマ法王の90歳の誕生日を慈悲の年として祝うことについて話し合いが行われ、その後地域での活動報告や第7回全インドチベット支援グループ会議以降に実施された戦略的活動やプログラムの最新情報が報告されました。今週月曜日、ダラムサラにある中央チベット政権チベット政策研究所とベンガルールの MS ラマヤ応用科学大学国家安全保障研究センターが9月2日に了解覚書に署名しました。この了解覚書はチベット政策研究所のダワツリン所長と国家安全研究センターの所長である大域少将 JB プラサット氏によって署名されました。この戦略的パートナーシップはチベットの戦略的地理、環境への影響、そしてその2つの古代文明間の文化的及び歴史的関係に関する重要な問題について研究協力、教育の機会、そして政策提言を強化することを目的としています。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。